あれ？これってジョイコン、もしかして横持ち？オーケー？おい、俺実はディズニーさ、いきなり冒頭から言うけどさ、そんな興味ないんだよ。そんな興味ないんだけど、つむつむだけは好きなの。かわいい。今なんて言うんだろう、なんかちっこいぬいぐるみがさ、すげえかわいらしくて。わかりますか？別にディズニーはさ、映画で楽しんでるんですけど、別にディズニーランドとか、ランドとかシーとかは別に行くわけじゃないんですけど、つむつむだけなんか好きなんだよね。つむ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 フェスティバル。あ、ちゃちゃちゃ、ごめんごめんごめん。つむつむフェスティバルだね。2回言っちゃったよ。早くやりたすぎて。早くやりたすぎて2回言っちゃった。何人で遊びますか？1人だね。まあ別に友達はいるんですけど、まあ1人だね。なので、1人だね。お、キャラがですね、いっぱい選べます。ちょっと俺ジョイコン壊れてるからさ、下にさ、勝手に動くんだけど、ちょっと待って、一回見てこう。おい、ミッキー、ミニー、ベイマックス、マクイーン。はい、こんな感じ。てか、ベイマックスってあれディズニーだったんだ。これ、俺結構好きなベイマックス。ベイマックスやろうかな。ベイマックスなんかちょっと変じゃねえ、まっか。もう一回、もう一回、もう一回、もう一回。で、遊び方なんですけど、まあ、いろんな遊びができると。多分ミニゲームなんだろうね。ゲームか、もういっか。ウィンウィンウィン、ウィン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 これ何これ？あ、おお、何これ？フェスミッキー、集めつめフェスティバル用の新しい新キャラのミッキーなんかいただきました。ありがとうございます。まだもらえんの？まだもらえるみたいです。次はなんだ？あー、フェスミニーちゃんね。なんかデコレーションされてて綺麗だね。チカチカしてるね、このミッキーとミニーね。まだもらえるの？次ドナルドなんじゃない？フェスドナルドとかじゃない？まさかのベイマックス？スティッチ！そこスティッチか。もうありがたいね。もしかしたらワンチャンベイマックス、まだもらえるの？ずっともらえるじゃん。一生もらい続けるよ、俺。これ何？あ、プーさん！あー、プーさんいいね。プーさん、蜂蜜ついたみたいになってる。一応4個もらえたのか。これ多分最初の、みんなもらえるやつじゃないかな。なぞってつなげるアクション。これもしかしてさ、え、これジョイコンでやんの？壊れたジョイコンで？これ携帯モードでやった方がいいんじゃない？まあ、ちょっとやってみよっか。できないできない。ちょっと待って、これ終わった。これ終わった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 。このゲームモードは携帯専用です。このキャラが、このゲーム限定のミッキーっぽくて、これ使い方まだわかんないんで、これ使ってみます。はい。これ一応オンラインでもできるんだって。撮れてますか？大丈夫ですか？もちろんだよ。俺のつむつむの腕前見せて。高校生以来やってないんでね。これ早いよね、まだ。いや、俺やったことないからわからんよ。嘘。全然、基本的に。マジで寝起きだね。うん。あ、そう、このキャラが、新技持ってるっぽい。あー、これか。今何が起こったか。うん、ね。何が起こったかわかんないんだけど。スキルがどんなもんだかわからんけど。全然続かないよ、これ。うん、なんか女の子が上手いイメージあるんだよね。すげえ、なんか手の動きがさ、著しく早いの。あ、まあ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 。男こういうの苦手じゃん。まあまあ、これめっちゃ、携帯じゃないからさ、でかいじゃん。スイッチが。まあまあまあ、スイッチね。結構繋がるんだよね。言うて10ぐらいしか繋がってないんだけど。あ、いい、いい。で、スキル使うと。真ん中が消えるんだね。横が消えるのかと思ってたわ。そう、スキル使う。ダメだね。ダメ？全然。全然ダメだね。上手い人めっちゃ上手いよ。つむつむ？うん。これ携帯のゲームだからね。まあそうだね、もともとは。あ、終わった。終わった。全然ダメだ。ちょっともう一戦やらして。マリーちゃんで行くか。じゃあ、そこは、当たって、で行くしかないでしょ。
え？あ？だってって、で行くしかないでしょ。あ、スイッチ？うん。もっとちゃんと言えよ。わかんねえよ。あ、これちなみにあの、フェス用のスイッチ。ああ、俺今ちょっとモノマネしたつもりだったからさ。だってって。全然似てなかったかわかんなかった。わりわり。あの、寝起きだから。あ、声だけは似てる、ガラガラの。うん。声質だけな。声質だけな。うん。素の声だけどな。ま、あれこれマリーちゃんだっけ？アルスイッチか。おたって。スイッチ。スイッチね、めっちゃ繋がるぞ。ただ俺まだ下手だわ。これ、多分やってたら上手くなるのかね。まあ。それともセンスがないのかね。やりゃ上手くなんじゃないの？わかんない。なんでもかんでも。なんでもかんでよ。おたって。あ、いい！これいいね。俺これ結構好き、これ。もう一回やって、スイッチ。さてって。もう一回やって。さてって。全然似てないから面白い。あ、そうそう。逆に。うん。そしてね、つむつむね、問題点ね。うん。もうマジね、上から手出すとね、何もかも見えねえ。見えない？あのね、やってるとね、手の影がちょうど暗くてね、画面被るとね、見えない。マジか。もう超今手画面被ってんもん。うまいこと、うまいこと割りかし、あ、今は大丈夫、今は大丈夫。見やすいように頑張ってやるわ。そうだね。視聴者さんのね、ためにね。でもそうするとね、考えちゃうんだよね。まあまあまあ、それはプロなんだからなんとかして。お仕事でしょ。おい。おい。おてって。おい、おい。わかんない。おい、おい、おい。おい。おい、おい、おい、おい。はい、今やったのはつむつむパズルってゲームなんですけど、これはね、あのみんながあの携帯でできるようなゲームと一緒なので、まあちょっと個人的に一人で遊びました。で久々やったの、あの高校卒業以来かな。それ以外で久々やったんだけど、まあすごい懐かしかったです。はい。で今回ですね、あのつむつむフェスティバルっていうのは新しいなんかこういうリズムダンスゲームとか。ブリッツパイレーツ。なんか、新しいね、ミニゲーム系が、つむつむのキャラでできるようになったので、何かしらやっていきたいと思います。うん、次回の動画でいいかな。とりあえず次回の動画にしましょう。次回の動画でやります。え、全然繋がらないわ。次やってみな。ガチでやってんの？ガチです。人生初つむつむだから。